うん、スープおいしい。食べなさい。先生、さゆりさんいじけてません？そんな神経細くないわよ。第一、さゆりさんのために来てもらったんだから、うん、塩分は控えめになってます。おいしい。さゆりさん、すみません、先生が。はいはいはい、ちょっと音を小さくしてって。すみません。さとこちゃん、前はさ大変だったけど3人でよかったよね。え、何か。だから前は3人で大変だったけどよかったよね。そうそう、やっぱり人手があるとすごく原稿上がるの早いんですよ。おやすみなさい。おやすみなさい。先生、先生ですか？夜また電話して。ダメです、先生、大変なんです。連載打ち切りが会議で決まったって。え？先生宛てに脅迫状とかカミソリが入ってる手紙とかがいっぱい来てて、もう私どうしたらいいか。まさこさん、おめでとう。何よ、連載が中止だっていうのに。パパがね、まさこさんにお祝いに来たの。だからお祝いなんて。パパ、さゆりさん何言ってんのよ。お父さん去年亡くなったじゃない。私たち旅に出るの。パパ、パパ、早く入ってらっしゃい。よし。先生、大変。今総分社から電話があって、至急先生と来てくださいって。え、あのことじゃないですか。紅林真由子だってバレてるみたいだったから。じゃあ私クビ。先生、またクビか。さゆりさん、さゆりさん、さゆりさんへ。ちょっと総分社まで行ってきます。 PS、 もしかしたら仕事がなくなるかも。そしたら3人で温泉だ。あらあら、牧原先生、どうなさいました？局長、映画化の話、理由もなくキャンセルってどういうことですか？あら、残念でしたね。私、確実だって言うからその予定でスケジュールも開けてしまったんですよ。私ね、ちょっと今、人と会う約束がありますから、こちらから連絡しますからね。局長、連絡します。いつかバレると思ってたのよ。仕方ないですよね。でもいいわ、思い通りにやったから悔いはない。どうも、出版局長の田所です。吉田先生、あ、いや、紅林先生とお呼びした方がよろしいですか？どちらでも。まあ、どうぞ。先生、
もう紅林に戻られたらどうですか。遠回しな言い方はやめていただけません。あ、私気まぐれで名前を偽ってたわけじゃないんです。受け入れてくれるところがなかったから仕方なかったんです。吉田萌えっていう名前は母とアシスタントの野中と私の3人で道をどうにか開こうとして一生懸命考えた名前なんです。さゆりさんに聞かせたい。いや別に僕はあなたを責めようと思ってお呼びしたわけじゃないんですよ。いや実はですね、私の友人が映画のプロデューサーをしてるんですよ。それで連載中のあなたの作品をぜひ映画化したいと、まあそう言うんですよ。今その友人には最初牧原先生の作品を勧めたんです。ところが彼の方があなたの作品の方を痛く気に入ってしまいましてね、まあ、それでどうしてもというもんですから。お話ってそれですか。そうです。どうですか、明日はそいつと3人で飯でも食いませんか。あの返事はその後でもいいんですから。いや、どうなさいました。いや私お払い箱になるもんだとてっきり思ってたから。まさか先生がうちの専属になってくださるんでしょう。あいやいやいや、うちはですね公営館さんと違ってちゃんと契約書を交わして契約金もお支払いします。要するに作家は面白いものを書いてくださればそれでいいです。ちょっと待ってください。あのお言葉は嬉しいし仕事の場があることはすごく感謝してます。でも私もうどこの専属にもなりたくありません。あ、いやしかし、それから私やっぱり映画にはしません。私の漫画は漫画で終わってるものなんです。全然違うものになってしまうのは悲しいです。ああ喜んでいただけると思ったのにな。そういう人がいてもいいでしょ。いやおっしゃる通り、今は素晴らしい先生、その通り。そういう私はそれこそクラッカーを鳴らしたい気分でした。今日は久々にスカッとしたな。何度も言わないの。はい、さゆりさん、ただいま。ただいま戻りました。どこを突き歩いてるのかしら。朝からよ、メモも置いてないし。変ですね。変かしら。今までこんなことありました。波でない不幸から立派に立ち直り、お父様もお喜びだと思います。私の役目は終わりました。雅子さんはもう私がいなくても大丈夫。私はお父様のおそばに行きます。さようなら、さゆり。さとこちゃん、ねえさとこちゃん、何だと思う？ お父様のそばってまさか違うわよね。松本に電話を。出ない。あのお墓。え、いえ、松本の方にもお父様のお墓があるんでしょう。お墓参りに行ったんじゃないかと。お墓の前で何すんのよ。ダメだ、お墓の前で切腹するさゆりさんが浮かんじゃった。やめてくださいよ。お寺に電話を。番号わからない。番号案内があります。あのお寺の名前は思い出せない。落ち着いてください先生。長福寺じゃない、長明寺じゃない、長がついたのよ確か。吉祥寺が違うよ。いいわ、私松本に行くわ。何かあったら電話ちょうだい。はい、じゃあ行ってくるから。先生大丈夫ですよね。さゆりさん大丈夫に決まってるじゃない。
私はお父様のおそばに行きます。お客様で中田雅子様、あるいは紅林舞子様、もしくは吉田萌様いらっしゃいましたら大至急ご自宅の方にご連絡ください。もしもし、さとこちゃん、どうしたの？今冷蔵庫開けたら、冷蔵庫開けたら先生の好きなシュークリームが。シュークリーム、シュークリームがどうしたのよ？多分さゆりさんが買ったんだと思います。それで手紙が入ってて。なんて。甘いものの取りすぎは体に悪いから一日1個にしなさいって。あとは冷凍してありますって。お墓すごく荒れてた。やっぱり守る人がいないとダメね。私はパパがいるから寂しくない。なんか喋れば。くれると思った。あ、今からなら電車あるけど、それとも今夜泊まる。親子水入らずで。バカバカとは何よ。親に向かって何が親よ、赤の他人よ。この後に及んでお嬢際の悪い。何なのよあの手紙は。まるで一緒じゃないの。人騒がせな。私帰る。ちょっと待って。私も。何言ってんのよ。あなたと暮らす気なんかないわよ。ずっと一緒にって。口が滑ったのよ。ここで暮らして一人で死んでいくから。どうぞ。さゆりちゃんはね、すっごく長生きするのよ、きっと。おや、ごめんよ。半年が経ちました。私は今フリーの編集者をしています。今ネーム、私もう漫画描くの嫌になっちゃった。やめちゃおうかな。え？だってね。あ、先生ちょっとすいません。電話一本しておきますから。もしもし、先生ですか？原稿できました？え、まだ？